私たちが部品を作る際、ただ図面に書かれた通りに作るだけではありません。作品を作るかのように細部まで心を込めています。心がこもった商品は、それを手にする人たちに感動を与えます。その感動を呼ぶために私たちは日々努力をしています。部品一つ一つに作った人の思いや人柄が反映されています。図面にない部分、つまり作り手のぬくもりや思いを大切にしています。私たちの作る部品はただのものではありません。一つ一つにストーリーと感動が込められています。